おはようございます。今朝5時です。出発するよ。今日はねルクソールからカイロに移動しますよ。で朝ごはんはカゲトラが作ってくれてる。シェフだ。ありがとうね。朝から気球飛んでる。おーすごい。次だね。次怖いな。見るだけが好き。すごいね。めちゃくちゃ高いよね。飛行機出るまでの間ちょびっとだけじゃあここで休んでよっかね。オッケー。どう？カップラーメンだね。カップラーメンいいよね。次どう？エジプトのカップヌードル。めちゃくちゃいいんだけど。めちゃくちゃ良かった？美味しかった？辛くない？カゲトラと何どっち？ジンちゃんのラプンツェル部屋にしました。この飛行機で行く。プライベートジェットぐらいのサイズ感だ。エジプトの国内線のカイロエアで出発です。もうすぐカイロに到着します。戻ってきたね、カイロに。どうしようかね、今日のプランをね。わあ、スフィンクスいた。スフィンクスだ、すごい。すごすぎる、こんな美術館ないよね。ここら辺のものはルクソールのところから持ってきたものなんですか？そうルクソールの。チャイニーはたくさんの人はルクソールから持ってきた。ルクソールから持ってきた。その中で日本の皆様は何を進めますか？彼は大変人工、金属を使った王様で、エジプト各地に神殿を作りました。最も有名なものは、南のアブシンブルにある大神殿です。最も有名なものは、南のアブシンブルにある大神殿です。4800年前の王様。王様は何でおいしいですか？なんて人でしたっけ？そう。お？ヨーコク第三王朝。王朝。もともと名にはクリスタル。クリスタル入ってたんだって。もともと名には第一ピラメッドを作った王様です。これ王様なんだ。そう。あれほど大きなピラメッドを作った王なのに、ペルズはこの小さな人です。これは4600年前。のんちゃんと似てるね。何が？あの人、あのこの女顔が。そう、顔が似てるね。ヒゲがあるんだって。ヒゲつけて。のんちゃんも、のんちゃんもヒゲつけようよ。なんだその顔は。動画撮ってるよ。すごいかっこいいね。ボンベみたいだね。ボンベみたい。やばいじゃん、アヌビスいたじゃん。これアヌビスだよね、絶対ね。ツタンカーメンっていう王様のお墓に入ってたんだって、この子。このお土産屋さんめちゃくちゃいいんですけど、ミュージアムにあるお土産屋さんがもう最高すぎる。めっちゃいいものばっかり売ってる。ここエジプト料理レストラン来ました。今ねアレクはカゲトラのアクセサリーを直してあげようとして。アクセサリー直してんの？なんか新しくカスタムしてんの？直してなんか。ビネガリモン。作るんだ自分で。すごいね。面白い。見て作ってくれてるの。あー、Thank you。よかった。あ、そうか、今集中して見てたから。ほら、スパイシーかどうか聞いてくれて、なんかこう作ってくれるの。こんなカレーパンだろ。カレーじゃなくて、これお香じゃん。ね、ほら。飼ってるのかな。結構かわいい、かわいい。すごいね。よくしゃべ、本当全部ただなの。面白かったね。うん、全部ただ。本当にかわいい。本当？もっと？本当？ありがとう。お疲れ様です。バザールディグザール。Thank you。ヤマモトヤ。ヤマモトモ。
山本モナ、山本モナ後ろモスク、めちゃくちゃ綺麗だよ。あー隠れちゃったね。あーいっていて、あピラミッド、おーさっきあったね。ちょっとビルディングでね見えないけどあるんだよね、あっちに。あーちょっと見える見える、あるあるある、あれは何で作ったんだろう。あったね、すごいよねピラミッド。でもさ、なんかよくさ、あなんかネットでさ、ケンタッキーからピラミッド見えるみたいなのあるじゃん。あのケンタッキーは分かんなかったね、どこにあるか。すいません寝ちゃったよ、後で聞こうか。おーキャメロいたね、びっくりした、びっくりしたね。これかピラミッドの近くのケンタッキーは。あったね、このケンタッキーすごい有名だよね。